はい、山ちゃんです。最近新芽動画多いですが、うちの新芽出てきません。これはね、2月ぐらいに移植したギボウシなんですけどね、全然芽が出てきませんね。サルスベリブラックパールも全然動いてませんね。一見するとね、枯れているように見える、西洋人参木プルプレアなんですけども、これも動き出し遅いですね。秋植えのアッシュルベチョコレート商品、これも弱いです。こっちのね、春植えなんかはね、もう芽出てきてますからね。全然違いますね。植え替えしてないね、ギボウシは順調です。ということね、新芽動画というかね、新芽が出ない動画になってしまいました。以上、山ちゃんの植栽いじりでした。